チャオ、あっちゃんです。今日10月20日、あっちゃんちの朝ごはんです。今日はね、久々に、パンポーチにします。はい結構ね、なんかポーチするんだけどうまくいかへんっていう人が言ってたから、もう一回ね、やり方簡単に説明します。はいはい、今日はね、また鶏ハム、細かく切ります。パンが焼けた。はい、鶏ハムを細かく切って、で、わさび菜、サビナも細かく切ります。一緒に入れます。で、マヨ、何でいこうかな。ハーブソルト、黒いタルペンダーズと、ブラックペッパーで混ぜ混ぜしときます。よく度混ぜ混ぜして、ではパンにね、平行にこんな感じね。で、刃先から真ん中ぐらいから入れたらやりやすいかな。刃先を入れて小刻みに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 ね、まっすぐになるようにね、パンと水平にまっすぐになるように、チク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 って、耳が当たるぐらい、行き過ぎたらね、耳切れちゃうから、力加減ほんまに優しくね、ほとんど押さない、ゴシゴシしてゴリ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 ってやって、だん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 進んでいくのを待ってるぐらいで、感じでポーチができます。簡単です。はい、慣れればね。あっちゃんも最初の頃はね、要は泣いたんよ。いろいろやってたらね、やっぱりまっすぐに水平に切らへんかったら、だから水平に切ることだけ意識してやってたらね、いつかはうまくなります慣れたら簡単です。はい、鶏ハムさんの、よくわからん、はい、食べたいと思います。はい、できました。鶏ハムとわさび菜の、ポーチドサンド、はい、何でも嫌な名前なんで、うん、で、食べたいと思います。はい、では、ああ、何も入ってないとこ食べるじゃん。うん、ほんのりハーブ効いておいしいね。うん、ああ、コーヒー作ってもらえたよ後に飲む。うん、お客さん来るの、今日はお部屋にお客さんあげるから、うん、頑張ってお部屋片付けたけどね、うん、あと洗濯機回して、うん、階段とか掃除機かけて、はい、店も眠たいな、うん、昨日そんなね遅まではやってないねんけどね。暑かったん、夜寝苦しかったんかな、
なんか何回か磨いて。でね、うん、おいしい。鶏ハムとね、黒いタルペンダルスがすごい合ってて、うん、で、わさびのあのね、ほんのりピリッとするとこおいしいね。うん、ね、マヨやっぱり、うん、マヨのマイルドさが合います。美味しいよ。なんか疲れたわ。体にいいグルメ、焼きサバ言うてやってんの。愛媛県内子町っていうの、うん、すごいな、大きなサバやな。塩振って焼くだけ、うん、美味しそう。30、40分かけてこねて、大口になったんだ。またこの辺できる。大丈夫。焼きたて美味しそう。めっちゃ美味しそう。NHK のアナウンサーやけど、こうやってかぶってかぶれて、すっごい美味しそうやった。うん、でも食レポもそんなうまいないんやけどね。うまみがジュワー言うただけやけど、で食べた瞬間、口の中で食べたやつ噛んだサバがベロン見えてんねんけどね。NHK でもそんなもんなんやな。最近みんなそんなことばっかり言うから、見てしまう、気にしてしまうやんか。そんな気にもして見てなかったけど。でも逆にまっちゃんは美味しそうよもんね、ああいうの見たら。だって人間やもんね。不自然な姿より自然な姿の方が美味しさが伝わるもんね。考えて作った言葉やりね。ということで、今日はこれぐらい食べたいと思います。もうないな。なんかさっきこのとこの炒
たしとこんな、こんなしとこかんな。痛い、もう最悪。1回分ぐらいしかないか。痛いよ、上唇噛んだよ。今日もね、ヨーグルトに蜂蜜とオリーブオイル入れて食べてます。オリーブオイル美味しいな、やっぱり。オリンピックとかバカやね。東京とか言うと日本なんか狭いから、移動なんて新幹線で数時間で、ほぼ東京からやったらね 2,3 時間かで東北行けるし、こっち九州まで何時間 ?4 時間 ?3 時間で行けんねんから、飛行機やったら1時間ちょいで行けんねんから、日本国内いろんなところでやったやのにね。いろんなところにお金落ちんのに、結局ね、東京東京ってやると一極集中になってまうもんね。地方は回ってきゃへんからね。まあそんなのでもいいや、こっちには何の関係もない話よ。東京に、ね、人いっぱいのところにオリンピック見に行くこともないし、ヒョウ柄のおばちゃんがめっちゃ多い大阪を抑えて、埼玉県がヒョウ柄率ナンバーワンになってて。ピコ太郎の原因しょうもな。まあ、そんなことでね、上唇噛んで腫れてきた、痛い。
よ、今、8時50分。あと1時間ほどしたらまたね、お客さん来るから、ちょっとごそごそして。うん、しかも寝ようかな、ちょっと30分ほど。疲れた。もう迎え入れられる体勢も整ったしね。死んだ。うん、ということで、お客さん帰ったらね、今日ちょっとお買い物出ていくし、明日は分からへん。ちょっと予定は分からへんけどね、時間が空いたらお部屋の動画撮るね。みんな、まだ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 ってすごい気にしてくれてるし。はい。あちゃんの都合でね、動いてるからね、昨日もお客さん来てたりなんだかんだで、なかなか動画撮る機会なかったね。お客さん帰ってご飯食べとったヒカル帰ってきたからね、昨日も撮れへんかったし。今日はね、今日は明日、明後日かな、亮が職場体験で保育所行くねんて。 あいつあれなんかな、保育士になりたいのかな。まあ子供好きやからね、亮はね、ちっちゃい子に優しいから、だからコンビニとかどっか工場とかいろいろなとこあったらしいんだけど、なんでそんな子選んだみたいな、子供と遊んだら楽しいやんとか言ったから。はい、まあそんな感じでね、寮は職場体験、今日朝明後日かなんか行くみたいで、今日は挨拶行って、明日明後日行くねんとか言ったけど、明後日って土曜日保育所やってんのかな、分からんけどね。はい、まあそんなこんなでね、で日曜日ね、どっかお出かけしたいって寮から言い出した。なんかもしかしたら連れて行くかもわからへんし、まあ一回聞いてね、メモしとかんとあかんし。光は寮が行くとこに一緒に行くって言ったから。光はなんかね、もうお兄ちゃんにべったりついていくタイプだから、まあ仲の影響だからね、いいねんけど。そんなこんなでね、また今週日曜日もどっか楽しんできます。はい、まあそんな、なんのごっちゃらで、なんかやっぱちょっと疲れてるな、エナジードリンクに頼むのどうかと思うしな、はい、ということで、今日この後ね、お客さん接待しなあかんから、ちょっとゆっくりします。ではまたね、バイバイ。めっちゃ眠たいわもう。